子供の時にケアンズに海外旅行で家族と一緒に来た時にすごい初めての海外旅行だったのですごい衝撃を受けて、オーストラリアがすごい好きになったのでオーストラリアに留学したいなっていうのを考えていて、でメルボルンの写真を見た時に素敵な街だなと思ったので直感で決めました。2年前に留学していて、旅行で、家族とメルボルンに来て雰囲気とか建物とかがすごい好きで、またオーストラリアに来ることがあったら来たいなと思って、メルボルンを選びました。メルボルンはすごいたくさんカフェがあってすごい美味しいので、週末とかは友達とそこでゆったりしたり宿題したりして楽しんでます。あと私たちは一緒にグレートオーシャンロードにも行ったんですけど、すごい景色が良くてぜひ皆さんにも一度訪れてもらいたいなと思いました。メルボルンには綺麗なビーチがいっぱいあるんですけど、ブライトンビーチには綺麗な可愛いお家がたくさんあって、天気がいい日はすごいリラックスできるし、歩いたりするのもいいと思います。あとショッピングもたくさんできる場所があるので楽しめるかなと思います。学校が終わって家に着くといつもホームステイファミリーとお話をするんですけど、それをすごい毎日楽しくやっています。ホームステイファミリーは私にメルボルンのことだったりメルボルンで生活する時のアドバイスだったり食べ物のことや時々英語も教えてくれたりしてくれるのでいつも楽しく過ごしています。ホストファミリーとお話しして、メルボルンのこととか、お互いの文化のこととかいろいろたくさんお話しして、新しいこととかもたくさん学んで楽しく毎日お話ししています。この学校にはもうたくさんの国の生徒たちが集まっているので、私はみんなとクラスメートと会話することをいつも楽しんでいます。国がやっぱ違うのでそれぞれ考え方だったり意見も違うのでいつも面白いなと思って聞いたり自分の意見を言ったりしてますし、あとそれぞれの国の文化だったり食べ物のことだったりも聞けるのですごいいつも楽しんでます。クラスではゲームを通して英語を勉強したりしていて、ゲームの中で使える単語とかたくさんいろいろ勉強できて楽しいですし、先生が2人いて先生はとても優しくてたくさん助けてくれて楽しく授業しています。メルボルンは一日に四季があるって言われているぐらいすごい天気がコロッと変わりやすいので体調管理にはしっかり気をつけてほしいのと、
やっぱ上着と傘は必需品なので忘れずに持ってくるといいなと思います。あとやっぱり自分の意見とか考えはしっかり持ってそれを相手に伝えられることができるのが一番重要かなって思います。私は皆さんに積極的にクラスに参加してほしいと思いますし、留学を思う存分楽しんでほしいなと思います。私も同じで、天気がすごい変わりやすいので、気をつけてほしいと思いますし、あとメルボルンは、勉強するにはすごいいいところだと思うので、留学